ノースリーブスの週刊ノースリーブ。ノースリーブスの峯岸みなみです。小島春菜です。高橋みなみです。いやー、動物はお疲れ様でした。お疲れ様でした。まあよかったよね。よかった。ツアーですよ。終わりました。まさかね、東京ドームでは、あの衝撃のサプライズ。びっくりしたよ。野生のバッファローがね、あいつどこでいるんだよ。あそこで登場するっていうのは、ファイナルならではでしたよね。あとあったじゃんね。あと。サプライズのね、サプライズ人事。山崎雅義さんがチーム A から研究生に降格。同期のブルース・ウィリスが号泣するとは思わなかったよね。いや、びっくり。まあ、私が指導しよう。マー君？マー君？うん。マー君なんだ。いいな、ね、うん。これから仲良くやっていこうと思うんですけれども。切磋琢磨してくださいよ。うん、そうですね。まあね。聞いてる人は察してください。カレンダーの日付はなぜかまだ8月の中旬なんですよね。なんでだろうね。不思議だな。いろいろあって今回あんまりね、ちょっと東京ドームとかツアーについて喋ることができないので、前にね、プライベートの出来事をメモに取ってきて発表するって言ってたじゃないですか。ああ、言ってたね。結構前ね。ね、みんな覚えてる？それをね、もちろんみんなやってきたと思うので、紹介していきたいと思います。え、メモしたの？一応したよ。いや、本当にやばい。どうしよう。え、受け狙いとかじゃないもん。あったことを箇条書きしてある。行ってみて。行きますよ。夕張メロンを食べた。半沢直樹が面白い。モデルさんと対談。素材の違いに愕然。お友達になった。星を見ようと思ったが突然の雷雨。豚汁とアサリの酒蒸しを作った。炭水化物を抜いている。外が暑すぎる。サイちゃんの誕生日プレゼントを買った。高かった。有吉 AKB 共和国やばい番組だ。あー、すごい、ちゃんと書いてある。書いたよ。私はね、ちょっと気になるところ掘り下げてくれてもいいよ。そっか、質問あったら。学前、そうですね。え、何のお仕事で？これ自分の連載で、うん、私の好きなモデルのハルさんっていう方を招待して対談をさせていただいたんですけど、なんかツーショットとかやっぱ撮んなきゃいけないじゃん。やだよ、ね、あ、それ辛いね。なんで私モデルさん呼んじゃったんだろうと思った。うん、それダメだよ。でもすごい素敵な人で、なんかお話を聞いていて、やっぱり違うジャンルだから、すごいね、ためになりましたし。雰囲気がすごい素敵な方だよね。なんか一切しか変わんない。高見菜と同い年なのに、そうなんだ、全然違う。おい、おいこら。もう大人のオーラを身にまとってたし、落ち着いててすごい素敵で、いいね、私のまたコミュニケーション能力を発揮して、お友達になった。お友達になりました。やりましたね。なのでちょっと美を盗んでいきたいと思います。炭水化物を抜いてることだし。そう、それで、それ直結するわけですよ。あ、直結してた、やっぱ。そういう刺激を受けて、なんかね、すごいね、水を振ってたの。え？撮影中に。水を振ってた？そう、で、なんだろうと思ったら、すごいまずい酵素を朝と夜飲んで、昼間だけご飯食べるんだって。え？で、炭水化物は一口だけなんだって。朝と夜は酵素なんだって。それを聞いたら自分も何かしなきゃと思って、そうだね。炭水化物を抜こうと思って、そっからの豚汁とアサリを作ったんですよ。酒蒸し作ったの？酒蒸し作りました。あ、酒蒸しはね、カロリー低いね。そうです。こんな、ざっとこんな感じですね。さあ、そして我々は？あるの？書いた？書いて、よし。書いてねえじゃん、行こう。行こう。宿題だからね、これ。はい。うん、もう、どうしよう。夕張メロン買った。だね。夕張メロンじゃねえかよ。夕張メロン買った。一回戻っちゃって、もう一回送ってくれた。優しい。新宿に自分が貼ってあった、熊と撮影、下着の撮影ばっかり。みーちゃんとサッシーと、すごい素敵なランチ。中華街に高見菜と、パルとさやかと行って小籠包を食べた。以上！何が気になったかな？メロン。下着の撮影ばっかり。なんかね、携帯見せたら下着のね、画像ばっかり入ってた。へぇー。なんか、だって毎日さ、夜ご飯食べに行こうって言っても断ったりしない？ね。うん。でも、明日大事な撮影だからっていう。でも夏はさ、外出て歩きたかったりするから。あ、散歩したじゃん、うちら。そう、あ、散歩した！へぇー、散歩した。そうだ、それでいいよ、2時間半ぐらい。え、焼けちゃうやん。え、夜。夜に？夜ご飯食べ終わって。やばいよ。受ける？まず、焼肉屋さんに、私と春菜とナチュ。うん。マリコ。マリちゃん。ああ、はいはいはい。食べまして、
で、帰りに六本木まで歩いて、六本木のミッドタウンで、ちょっとスーパーでなんか充電器とか買って座って、うん、で、その後、青山一丁目まで歩こうって言って、六本木から青山一丁目歩いて、じゃあ、表参道まで歩こうって言って、表参道まで歩いて、原宿まで歩いて、うん、キャットストリートを通ったところで、ダイエットだったのにお腹が空いちゃって、うん、え、まさか？なんとお好み焼き屋さんに最低の焼肉などに？ね、私ここでしか言ってない衝撃事実言っていい？うん、焼肉食べてお好み焼き食べました、うん、でそしたら昔からの友達に会ったのあの後、うんうんうん、会って、で朝まで喋ってたの、うん、そしたらまたお腹空いちゃって朝ラーメン食べた。炭水化物抜け、意味これ太るわね。太るわ。しかもみーちゃんってそう山場を何にでもつけたいの。もう普通にこういうお話でも山ないといけない、うん、なんかそういうもう職業病、うん、でそんなただ歩いてることだけにもそういうなんか盛り上がりが欲しいから、なんか入ろうとして、私は別に我慢できたの、好み焼き、うん、でも今日何もなかったからちょっと入ろうって言われて、うん、そのでも食べたら同じだよね。そう、まあ、そう、結局食べたじゃん。でそんなさ、そんなただの散歩にそんな盛り上がりはいらないんだよ。そうなの？そうだよ。でもそれが思い出になるねって言ったじゃないね。うん、私も言った。で、それでね、キャットストリートからね、渋谷まで歩いたの。そう、だからプラマイゼロだよ。うん。うん、ほんとプラマイゼロやで。あ、でもあれも食べちゃった、チョコアンパン。めっちゃ食ってるやん。一人で食べてたよ。やばいな。チョコアンパン食べちゃった、うん。でも夏の思い出ができました。ね、楽しかった。こうやって話せるしね。あ、そうだよ。ほら、だからさ、これただそのために作るだけ。そうだ、こうやって話すの時に。だから私もラーメンを食べたくて食べたんじゃなくて面白いけど。さすがみーちゃんだよ。そういうとこが好きなの。みーちゃんの。おいこら。そのためなら自分の体だって思って。体を犠牲にしてるので。素晴らしき持っていい。すげえ。話のために。そうですよ。あれ高見菜はメロンが食べれるようになった。うん、横山チーム名の良さ。うん。恵比寿に美味しい魚屋さんがあるよ。へ、どれも興味ないわ。おい。どれも聞きたくないわ。おい。こんなに引きがないなんて。メモってくん、来てないだろ、お前。メモって来てないだろ。今書いただろ。そう、うん。今書いたけど、全然正直エピソードがなかった。うん。考えたら。だからそれはさ、後から考え、絵日記もさ、最終日に全部書いちゃうから思いつかないんだよ。うん、いやでも、ね、横山さんがいいですよ。キャプテンね。頑張ってくれてます、すごく。うん、まあ、まず、マリコ様がさ、M ステンチーム名を出させてくれたっていうのがさ、うん、すごいなんか良かったみたいでさ、みんなの向上心がね、すごくいいですよ。なんか横山さんをがん、うん、なんか支えなきゃみたいな。うん、どうします、このメモ。いまいち、うん、みんなのやる気がないのかな、本気出したら面白いのかな、続ける。いやだってさ、この収録日がさ定期的やないやん。そう、いきなり来るから、ね、いきなり来るからさ、書いてきてくださいって言われた時にはもう過ぎ去ってんだよな。書いてきてくださいを1週間前ぐらいに言って、そうだな、報告してもらう。よろしく。する？うん、しない。しないってノースリーブスの週刊ノースリーブ。それではこちらのコーナーに参りましょう。峯岸みなみの女子力向上委員会。ウェイ。はい、ということでですね、女子力ゼロの私峯岸みなみにリスナーのあなたから女子力を上げる方法を教えてもらっていきたいと思います、うんうん、たまにですね、嘘を送りつけてくる単純に変な人がいるみたいなので気をつけながら紹介していきましょう。う、ね、まあ、やからよりはね、うん、単純に変な人。ファミレスアイスティーさんからいただきました。女子力の高い人は常温の水を飲んでいる気がします。うん、そうだね。常温ね。でも常温派じゃない？うん、常温、絶対。しかも香水派。あ、そうそうそう。もうそんなまずいもの飲む。そんな熱いのにさ。意味がないと思っちゃう。だって体冷えるじゃん。口の中に入らないよ、硬くて、うん、熱い水。美味しくねえよ。だってどうせさ、水飲むんだったらさ、まあ、体のためにいいことをしといた方がいいじゃん。満たされるの、欲求は。喉乾いたって。そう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 。そのなんか、クワーみたいなのないじゃん。うん。全然常温の方がいいよ、絶対。いやー、それは無理なんだよな。根本なんだよな、もうな。根本から考え方違う。でも私が春菜の顔で生まれたらもしかしたらやってるかな。諦めたの？諦めたよ。諦めたよ。できないよ、やれる？だってあんだけ踊ってさ、暑かったら、暑くて喉乾いたって時に常温飲める？なんかさ、だいたいさ、うん、トレーナーチームがさ、常温とさ、冷たい水二択で持ってるじゃん。冷たいのいっちゃうよね。常温がいいですっていう人って春菜か、うん、まあ前で言うとあっちゃんとか、それぐらいだよ。だね。
常温の方がいいんだよ。常温普通に渡された時冷たいのありませんかって聞いちゃうもん。聞いちゃう。いやいや、これじゃねえよって思っちゃうもん、ね。そう。いやー、見習いたいけど見習わない。常温の水は私に合いません。さあ、続いて。ラジオネーム高に、うん、女子の点滴紫外線について30秒話せれば女子力向上だと思います。例えば紫外線について紫外線対策など30秒語ってください。話せる？主に外出なきゃいいんだよな。そうそうそう。30秒も持たない、その一行じゃ。うん。え？だからメラニンでしょ？おう。いいよ。5秒。メラニンがあんまり良くないから、そういう時に、だからあの、リコピンとか入ってるトマトとか食べて、あの、まあ、美白効果とかを、肌にいいものを取り入れろみたいなのはよく聞きますよね。はい。あとはなんかその美白的な化粧水だったりとか、あの、まあ、そういう美容液とかね、あの、まあ、まず、焼けたなと思ったらすぐ何かを施すこと、それが大事じゃないですか。30秒経ちました。天才。すごい。おかしいだろ。30秒紫外線で喋るって。本当天才。天才現るだな。いつもだってさ、はい、コンサートとかで話まとめてるからさ。そうだね。練習してきた？してこないよ。適当に喋ったじゃねえか、メラニー。適当に言ってくれよ。ノースリーブスの週刊ノースリーブ。ノースリーブスの週刊ノースリーブ、そろそろお別れの時間となりました。うん、いや、みんな頑張りましたね。頑張ったよ。4本目ですよ。そうだよ。初めてだよ。いつも3本撮りなのにさ。4本撮りってすごいよ。初めての4本はダメだろう。息ですけど、いけた、意外といけた、いけない、もうね、いけないと思ったら、今日撮影とかいろいろして、うん、有吉共和国3本撮り、うん、その後のこれ、うん、ほんと感想できてよかった。おめでとう、にゃにゃ。1週目からダメだけど。感想とかじゃねえと。4週目だから疲れてたわけじゃなくて、1週目からずっとダメだった。確かにダメだった、ね、不調、ね、やっぱりさ、時間がある。朝一なんだよ。3週間前ぐらいの放送から4回連続悪いの聞かせてるっていう。ドッと下がる。やばいね。その浮き沈みもまたね、うん、楽しんでいただければ。好きな人しか聞いてないよ、きっと。そうそう、それは本当そうだよ、ね。うん、次回はですね、公開録音の様子を放送しますので、まあ今までとは違って、ちゃんとテンションも上がって、やっといつも盛り上がる放送になると思いますので、ぜひ、愛想尽かした方も来週からまた聞いてみてください。よろしくお願いします。さて、番組ではラジオの前のあなたからのメールをお待ちしています。峯岸みなみの女子力向上委員会、ノースリーブの掟、小島春菜のしゃべりましょうシーズン2のテーマ、質問や番組の感想なども待っています。そして、高橋みなみのポエムが読める番組掲載サイト、裏側ノースリーブもチェック。今高見菜が書いてくれてますので、お楽しみに。メールの宛先はノースリーブスアットマークオールナイトニッポンドットコム、ノースリーブスアットマークオールナイトニッポンドットコム。ノースリーブスのスペルは NO 数字の 3B です。たくさんのメール待ってます。そしてこの後深夜1時からは AKB48 のオールナイトニッポン、ぜひ聞いてください。それでは今週はこの辺で、ノースリーブスの峯岸みなみと小島春菜と高橋みなみでした。バイバーイ。4本すげえな。ポエムですよ、高めな。ポエムネーム。お願いしますね。ネームかー。